これだとどこでおにぎりが回ってるんですかね。おにぎりが回ってるのは、もうですね、この下ですね。ここはもうただのヤクリなので、この下のここですね。僕もあんまり詳しいことまではわからないんですけど、おそらくそうですね。やっぱり年月的に多少厳しいなっていうところはありますけど、稼働する部分についてはすごい綺麗ですね。そうですね。これがマットカーの中身か。すっげえな。